たけれたけれ心を殺すことある。今回の動画は大森聖子はいいぞさんの提供でお送りします。ご支援いただきありがとうございます。これからも応援よろしくお願いいたします。自殺サイトを見上げた時期に会えたらこれからは何言えんで、誰にもバレずに生きてやる、取るはずだったね。すいません、ごめんなさい、なんかあの、はい、早めてもらっちゃったというか、はい、あ、早めてすいません、ありがとうございます、よろしくします。あ、もう始まってる。あ、いいですか。あ、いいです。あ、すいません、なんかあのいきなり DM して、ありがとうございます。高校生ぐらいの時からあの見てて、あのアクセルホッパーとあのナイツのネタめちゃ好きだったんでちょっとその それでちょっとあの中尾班の時にもあのお願いしたいって何回か行ったことあるんですけど、なんかまああのお話し合いの最中だったからなんかこうみたいな感じで、まあなんかあの辞めるって発表があったから、あ、これでもう気兼ねなく普通にあの直でオファーできるみたいな、はい、あのっていうのでご連絡させていただいたのが経緯なんですけど、 ありがとうございます。今は基本的にはあの17ライブがメインなんですか。そうですね、はい。どんぐらいのペースで配信してるんですか。まあ毎日ですけど、はいはい、まあ、その日によってで1時間の時もあれば2時間の時もあれば、なんか企画で12時間やってみたりする時もあれば、いう感じです。システム的にはどんな感じのシステムなんですか。あんま僕機械音痴で何も分かってないんですよ。あ、そうなんですか。へえ、はい、今ちょうどライバーガチ参戦させてもらってるところで、はいはいはい、いろいろここから覚えていこうかなっていう。あ、なるほど。ちなみに一応僕マスク作っとくんで、高橋さん外していただいてもいいですか。いいですか。あ、すみません、よろしくお願いします。ちなみに高橋さん今年齢はおいくつなんですか。僕43です。芸歴でいうとどれくらいで誰とかと一緒なんですか。芸歴は24年目でトータルテンボスとハイジと菊池ユースを使ってる。ああ、純粋な吉本の同期で、まあ、僕も吉本離れましたけど、他だと雨宮とかヒゲ男爵のヒゲの方とかサイクロン Z とか。東京 NSC で言うと何期生ぐらいですか。3期生ですね。あ、なるほど。じゃあおしみさんとかも一緒ですか。あ、おしみさん同期です。あのおしみさんは銀座の犬の心とかね、ザパンチとか。はい、あ、はい、あ、はい。どこ出身なんですか。僕春日部です。春日部。中井さんぐらいの年齢の方の時期だとヤンキーとか多い地域ですか。僕らまでがギリヤンキーですね。僕らより1個下からチーマーと言いますか、はい、ギャングと言いますか、そういうなんか、おしゃれなロン毛とかが始まって、僕らまでは反り込み入れてリーゼントでみたいな時代です。そういうタイプですか。一応そうですね、そっちでしたね。中学校までがこう反り込み入れて、まあ、サイドバックっていうやつですね。僕は好きだったのがあのぶっ込みのタクの新海っていうのに憧れて、はあはあ、毛量にいたんですけど、はあはあ、まあ、そういう髪型をやってて、高校生になると僕はパンクスにハマってシドビシャスが好きになって、ツンツンヘアかモヒカン。へえ、なるほど、派手ですね。そうですね。じゃあ割となんですか、明るめのというか目立つタイプなんですか。地元じゃ面白いみたいな風になってて、高校になったら急にこう心閉ざしちゃって。どんな心境の変化なんですか。地元愛がすごかったんですよ。
あ、うちの春日部愛が、うちの中学が一番面白い。そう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 、仲間が好きすぎて、中学校の高校2年生までは打ち解けれなくて、文化祭だったかなんかで、はい、ギター弾けないんですけど、はい、音楽室にギター取り行って、はい、仲良くなりたかったんですよね、本当は。あ、そっか、寂しいですもんね、はい、ずっと学校一人です、はいはい、だからなんか屋上でファン1になって、はい、ミスチルさんを歌ったんですよ。へぇ、はぁ、はぁ、そしたらなんか、なんか、みたいな。へぇ、そこでなんかちょっとした、ちょっとヒーローになって、ここでもこう、心を打ち明けれた。あ、で楽しく過ごせるようになったんですか。そうです、なんか中学校の時のように、そうです、ね、振る舞えるようになったんですか。はい、音楽が好きじゃないですか。はい、はい、やっぱあれですか、高校とか中学とかは別に芸人さんじゃなくて、はい、ミュージシャンに憧れるんですか。いや、もうお笑いでしたね。僕らの世代 もうほぼほぼダウンタウンじゃないですか。でゴッツとかが始まるみたいな感じですか。そうですね、もうゴッツですね。へー、影響を途絶えに受けたんですね、はい、家柄的にはそういうのをこう応援してくれるタイプの感じですか、それとも反対されるタイプなんですか。これがうちの親父がむちゃくちゃ頑固というか、夢とかは、はい、ダメとか言われたことはないんですよ。っていうのもうちの親父が、あのチェロ弾きで、チェロ奏者なんですよ。もう引退したんですけど、もともとはなんかこうあまりお給料もらえなかった楽団にいたらしいんですけど、日本嫁入り交響楽団っていうところに入れたんですよ。トップクラスと思うんですか。そうですね、そこになってくれたので、なんかこう家族が暮らせたのかな。へえ、はい、ちなみに兄弟はいらっしゃるんですか。弟と妹がいます。あ、じゃあ長男なんですね。そうです。で高校卒業してすぐに芸人さんになるんですか。1年間あの土木作業と発理校をやって、はい、あの入学金貯めて、はい、あともう土木作業員に憧れすぎてて、あの日課ポッカ履いて、そういう、はい、ちょっとヤンキーかな流れというか。そうですね、やっぱ僕の地元で高校行かないでもうすぐ働いてたやつがいたんですよ、土木とか、はい、そっち系で。でもそれが羨ましかったんですよね。早く日課ポッカ履きたいっていう。あ、それでその1年間経験して憧れて。そうです、そうです。ちなみにそのどれぐらいのヤンキーだったんですか。僕はもう全然そんな、もう家庭裁判所ぐらいです。あ、でもまあまあ芸人さんの中ではあのトップランクじゃないですか。揉めたのがあったんですよ、あの越谷っていう地域があるんですけどなんかいいっす、地元で揉めてるみたいな。はい、あの1個下のマサルっていうのが顔面ボコボコになって帰ってきたんですよ。その一個上にアツシっていう俺と同級生がいるんですけど、はい、こいつもめちゃくちゃキレっぱいなんですよ、はい、それで顔面の原型がないぐらいになってマサルが帰ってきたんですよ、地元に。でそれを見たやっぱ同級生のアツシがもう怒りまくって、春日部のまあ仲間を集めて、今から行くからお前確保しとけよって言って乗り込んだんです、越谷に。はい、その乗り込む時に、はい、まあ、ゴルフバットとか金属バットとか木製バットとかこう支給されるんですよ。ああ、なるほど、はいはい、アツシさんから。アツシから俺だけ、はい、これ本当に何もその時はもう本当になんでだよって言えなかったんですけど、俺だけドラムスティック渡されたんですよ俺だけドラムスティックで敵に向かっていく弱くないですか。その弱かった。俺だけドラムスティック他のに比べて、はい。でそういうのはでも普通にあの高校卒業するとともにもう別にグラデーションでこうやんなくなってくるんですか。なんなくなりますね、はい、はい。19で、まあ、その当時赤坂にあった吉本の NSC に入ろうとする。何人かで来てたんですけど、その NSC 組と劇場組みたいな感じじゃないですか。渋谷ですよ、ね、あ、そう、渋谷みたいな、はいはい、劇場の人たちが言うのはなんかちょっとなんか自分たちはああいうみたいな気持ちでやってたみたいなこと言われるんですけど、とか どんな関係性だったのかあるんですか。当時の僕の印象だと、いや僕らと言ってもいいと思うんですけど、渋谷がなんかセンスの人たちみたいな。あ、イケてる軍団。イケてる軍団、はあ、僕らはもう なんだろうな、がむしゃらに頑張ってる、だから ベタなこともやったりとかして、はあ、だからあんまりセンスないけど頑張ってますみたいな、はあ、僕はイメージでしたけどね。カリカさんとかがいて、はあ、そのカリカ職にみんながなっていくっていうか、センスでやってますみたいな、はあ、人が多かったですよ、やっぱ渋谷。へぇー、はい、あ、そんなんだから同じ東京でもそんな違いが出てくるんですよね。銀座7丁目ってのは片や誰がトップなんですか。極楽とんぼさんですか。そうですね、極楽とんぼさんですね、はい。
ロンドンブーツさん、そうですね、ココリコさんとかもいらっしゃいましたね、どんどこどんさんとか。ずっとピンだったの？僕ね、もともとコンビなんですよ。あ、でそれはもうコンビの状態で熱心に行くんですか、それとも向こうで出会うんですか？一人でとりあえず入って相方探そうと思って、まあその NSC 内でコンビ組んだんですけど、やっぱ良くないなみたいな、なんか違うなと思って、地元の友達をもう本当にね、卒業間近2月ぐらいに、3月で卒業なんですけど、2月ぐらいに入ってもらって組んだんです。へえ、あ、違うなと思って地元は呼び寄せてるんですか？そうです、はい。へえ、その地元の同級生とのコンビはどんぐらいいるんですか？2年3年ですね。はい、その3、2、3年はその銀座7丁目劇場に出るんですか？銀座7丁目、そうですね、はい。じゃあなんで解散になっちゃうんですか？もともと音楽やってたんですよ、その連れてきた相方が。はい、で、もともと僕も中学校の時に一緒にコピーバンドやってたりしてて、ずっとボーカルやってたんですけど、はい、僕が NSC 行ってる時も歌をやってたんですけど、はい、それで歌やめてもらってこっち来てくれって言って、お笑いをやって一緒にやってもらったんですよ。だけどやっぱり歌の夢が諦めきれなくて、やっぱちょっと歌やらせてくれってことで解散。またどうするんですか？またコンビを組もうとするんですか？それとも、あ、僕一旦吉本抜けてる時期あるんですよ。へ、あ、そのじゃあその時に抜けるんですか？そうなんですよ、一人になってしまって、でその時はまだコンビ組みたいんですけど、まだね、だって歴史がまだ僕らが3期生で3年目で4期生、5期生ぐらいしかいない時なので、相方探すにもこう探せなかったので、なのでこう外出て探そうと思って、いろんな事務所のこうネタ見せとか受けに行くわけですよ。いいやついないか、いいやついないか、はあはあ、でも結局いなくて戻ることになるんですね。ああ、じゃあその相方探しの旅みたいなのはどんぐらい続くんですか？2年ぐらいやりました。あ、じゃあ2年間ずっとそれをネタ見せでこう、はい、ツッコミを探す感じなんですかね？そうですね、僕はボケてネタは僕書いてたんですけど、相方を探しながらもうライブ立ち上げて、上野広小路でところで毎月ライブやってました。あ、自分主催の？もう主催でやってました。へえ、はい、すごいっすね。それその時ね、ハマカーンが人気あったんですよ。若者にめちゃくちゃ有名な人気あるライブをやってたんですよ。へえ、ハマカーンさん。ハマカーン主催で、はいはいはい、あとは5、6組多分いたと思うんですけど、はいはい、それを聞いててやっぱ、まあ、尖ってますから、その当時はね。ああ、なるほど。わざとそこの近く行って、はい、俺らの方が面白いって感じでこうチケット売りさばいてみたりとか。へえ。向こうは何も気にしてないと思うんですけど、なんかやっぱハマカーンっていう名前はもう出てたんですよ、その時から。へえ。すごいのがいるっていうみたいなのが。後々ね、やっぱハマカーンの実力を知ることになるわけですよ。あんだけ面白い漫才をするみたいな。ああ、最終的にやったら優勝するんですもんね。そうですよ。だけど最初に耳に入ってきたのが、ワーキャーでやってる軍団がいるぜっていう。なるほど。潰そうぜ。腰が乗り込むかも言ってるわけですね。そうですね、その勢いでやって、潰そうぜっていうか、こう、まあ、俺ら負けてらんねえなってことで、全く無名の5、6組で毎月100人以上入れてましたよ。え、それは100人以上ってのはもうやっぱり人脈でなんとかするんですか？もういい、もう根性ですよ、もう手売り手売りで。あ、そのチケットとかを、はい、それでも120毎回毎回呼べてるから、見た目としては結構人気あるライブっぽく見えるんですか？そうですね、はい。その時はずっと永井さんは毎回ピンネタなんですか、それとも時々なんか即席で組んでる人とやってたって感じなんですか？そのもう完全にピンですね。ああ、じゃあ僕即席がねやっぱ許せないんですよ。今となってはいいんですよ、あれもうめちゃくちゃいいんですけど、 なんだろう、 R1 をこよなく愛してるわけですよ。はいはい。でそこにやっぱコンビの片割れの方が入って枠が狭まるっていうのがすごく嫌だったので、僕は絶対出なかったです。へえ、なるほどね。で僕が出たところでその決勝がどうのこうのとかないと思いますけど、例えばユニットで誰かとなんかこううまくなんか話題性のある人と組んで出て準決勝ぐらいいけるかもしれないじゃないですか。そういうのが嫌だったんですよね。だから即席とかが嫌で。あ、一個かっこいい話していいですか？いいっす、全然。ロバート秋山、いろんな人にやっぱ多分声がかかるわけですよ、出てくんないかっていうオファーが。ああ、その、ま、番組盛り上げるために。はいはい。
今はもうすごくどっしりと、もうその一戦で頑張ってる方も、うんうん、あわよくばこう優勝とかして、はい、なんか自分の名を全国にこう広げるチャンスと思ってやってた方がいると思うんですよ。それはそれで本当にいいんですよ、はいはい、そういう人たちを別になんかこうバッシングしたいとかじゃなくて、はいはい、ただ秋山がかっこいいのが、はい、その話が来てらしいんですよ、はいはい、秋山はもうピン芸人さんをリスペクトしてるので僕は出ませんってはっきり言ったのが一人だけっていうのを聞きましたね。ああ、なるほどね。その、まあ、みんな なんとか出てましたもんね。その決勝、はい、なんか決勝に行ってる人もいましたもんね。そうですね。へえー、あ、なるほどね。だからずっとピンでやってて、ね、でもじゃあ見つかんなかったと思いますか、2年だと。で、見つかんないというよりも諦めましたね、もう。で、一人でやってこうってなって、吉本に戻ろうという感じなんですか。後々聞いたら、もう言えば戻れたらしいですよ。あ、別に辞めるって言ってなかったんで。あ、なるほど。席が多分あったのか。その時の校長先生が言ってくれたら戻れたのにみたいな。だけど僕はどうやなんか普通に戻るのもなんか申し訳ないし、さっとね、はあはあ、フェードインしてまた戻るのも変だから、なんかたまたまその大会やってたんですよ。素人の人を所属させるじゃないけど、はあ、オーディションみたいな形式の大会というかあったんですよ、はあはあ、それでね優勝だったけど優勝したんですよ。結果残したっていうか、そうそうです。それでまた、まあ、戻った感じですね。それで、はい、そっからあのエンタとかであのアクセルホッパーとか出てくるまでどれぐらい時間かかるんですか。早かったですよ。まず会議室っていうネタ見せが600人から800人いるところの一組だけ上がれるんですよ、はあはあ、オーディション で、はあ、そこに僕行けたんですよ、はあはあ、次がねエコノミークラスっていうのを二組だけ勝ち上がれるんですよ。でそれ勝ち上がったんですよ。で次ビジネスクラスっていうのを2組だけ勝ち上がるんですよ。勝ち上がったんですよ。でこれでルミネ行けるんですよ。ストレートでルミネまで行ったんですよ。へえ、はい、でその間にプリプリプリンス有明でやってたライブをエンタのスタッフさんが見てくださってて、そこでなんか打ち合わせみたいなのさせていただいて出ることになります。あのアクセルホッパーのネタじゃあいつぐらいからできたネタなんですか。その上野広小路邸とかで自分で主催してやってる時にだんだんできた形といいますか。録音してるじゃないですか、ご自身の声を音楽にしてるとか、はいはい、ああいうのもその上野の時から作ってたんですか。それとも何万超えてたんですか。いや、そうです。あの時代、今はなんか音を作ってくれる人がいるからちゃんといるんですよ、相棒が、はいはい、だから例えばパンパンって言ったらその音をの残しておいてくれて、これを繋いでくれたりするからいいんですけど、もうあの時はカラオケ行って朝一で行って、はあ、誰もいないのを見計らってで一番大きい部屋借りて、はあ、マイクと MD ウォークマンだけ持って、はあ、例えば3分ネタだったら3分間パンパケ作るんですよ、はあ、へえ、パンパンスパパンパンパンスパパンで隣にやっぱ普通に朝からカラオケしに来る人もいるわけですよ、はあはあ、音入っちゃうんですよ、はあはあ、そのグレイさんとか、はあ、でも俺は今日ライブだ、はあ、今日までにこの音を仕上げなきゃいけないって夕方までにとかそういうのがあるからコンコンっつって、あ、なるほど、ちょっとだけ静かにしていただけますかみたいな。そうです、まあ、必死ですもんね、その日のライブだから、はい、あの向こうからしたらなんでだやってるのもあるでしょうけど、そうそうそう、今の子たちが恵まれてると思うのは音響さんに CD 音をかけてもらえる、はあはあ、僕らの時代はある程度ルミネとかにならないと音は自分で出さなきゃいけなかったんです。だから僕はアンプこんなでかいの買ってそれ常に持ち歩いてました。大変って重いっすね。じゃあ荷物重かったですね。それでそのポンポンスポポンのその感じではどれぐらいテレビ出演をするというか、どうなんですか。そんなにですよ。であのナイツとかのネタはそこからまたなんかどう生まれてくるんですか。ナイツはそのレッドカーペットのオーディションがあるっていうのが来まして、エンタの時も、はい、僕はなんかこう当てはめるっていうか、レッドカーペットだったらこういう感じだったら出れるのかなっていう感じで作ったやつなんですよ。で完全にじゃあレッドカーペットを見据えたネタだったんですか。あれが見据えたって言ったら生意気になっちゃいますけど、あの番組に合うようにというか、そうですね。へえ、すごい。エンタは
はい、なんか僕もともとそれこそ本当カリカさんとバナナマンさんとかに憧れすぎてて、はい、そっち系になりたかったんですよ。え、そうなんですか。そうなんですよ。多分皆さんこれ見てくれてる人がだからパンパンスパパンとかナイスナイスのイメージが強いというか、まあ、そう思っていただいてると思うのでですけど、毎月単独ライブやってたりとか、はあ、ネタ数でいうと500は超えてるんですよ。あ、そうなんですか。あのネタが好きで、はあ、作るのがすごく好きで、5年目の時になんかダメだって心が折れた時があって、ちょっともうあーってなってて、はあはあ、もうアンケートをとりあえず取ったんですよ。あれ逆に違うんですよ。あの同僚とか後輩とか先輩とかバイト仲間で全員に、俺の誰で笑ってんのみたいな、はあはあ、いつ笑、俺のいつ笑ってる、そしたら顔と動きとフレーズだったんですよ、はあはあはあ、なるほどと思って、もうじゃあ俺もうそんなもうバナナマンさんとかカリカさんとかおこがましすぎるわと思って、どうにかもう自分の脳みそをガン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 して、で、あのパンパンスパパンの形ができるんですよ。へえ、そうなんですよ。もともとパンパンスパパンって音もなかったんですよ、うん、自分でバカバカテンポバカテンポって言いながら、はあはあ、なんか漫談をするような形から入ってって、お客さんのアンケートを見つつ自分をこうビデオを見て、はあ、でなんかそれを研究してって、あ、じゃあこうした方がいいかなっていうのでできた感じです。別にそんな昔からリズムネタばっか考えてたりとか歌ネタばっかやってたようなことでもないんですもんね。そうですね、普通のコント、なんだったらもうリズムはなかったですけど、コントですね、もう一人コント、はい、それでまあ一応そのテレビとかに出るきっかけをもらうじゃないですか、はい、でもそこからはそういう一人コントは作っていくんですか。作らないです。あ、でもまた単独の時だけちょっとやったりとかしましたけど、はあはあ、あのもうそれ以外はもうキャラクターを増やそうと思って、キャラッパっていうキャラクターパッケージライブ、キャラッパっていうのを格付きでやっていくわけですよ。へー、アルバムはどれぐらいで始まるんですか、ご自身のキャリア的には。5年目とか6年目ぐらいですか。アルバムはもう毎年挑戦させていただいてて、純潔までですね。あ、はい、壁があってますね。そうですね、はい、自分的にはなんか どうですか、挑戦したってずっと。もう僕がまあピン芸人でお世話になっていた、まあ、今もなっている佐久間一行さんと阿部浩二さんと一緒にいろいろライブをやらせていただいてて、そこで勉強させてもらったり、こう切磋琢磨してピン芸人同士でこうネタやってったんですけど、これは勝手な僕の考えですけど、途中からこう女装ワングランプリっぽくなってったなっていうのが勝手な僕の意見なんですよ。おー、あの8月ぐらいからこうテレビ出始めたりとか、はあ、でだんだんとこう売れてきてるじゃないけど勢いがある人が何だろう、なんかこう何でしょうね、もっと報われ、もっとネタコアにやってる人、はあ、いたりするんじゃないのかなって思います。おー、なるほど。これやめて、これやっぱりダメだ。あ、ダメですか。これダメ、どうだろうな。あ、でも、まあ、いや、本音というか自分の考えっていうことで、別に個人的な名前を否定しなければ別に考え方だから別にいいと思いますけどね。でもまあ単純に僕の技量が足んなかったですね。それは絶対です、うんうん、よく言われるんですよ、僕構成力ないって。なんか発想はいいけど構成力ないとか言われるんですよ。思いついたらそのままやっちゃうタイプなんですよ。あの、勘で物事を進めちゃうタイプなんで。ちなみにそういう時に、なんかその、作家さんとかと構成の相談をするみたいなことはなかったんですか？ほぼほぼって言っていいと思うんですけど、ピン芸人ってもう全部自分で単独ライブ作るにも、ネタも、例えば照明とかも、音声とかも、曲とかも、ほぼほぼ、全部自分でプロデュースする人が多いと思うんですよね。だからピンなんですよ。こんな感じにしたらいいよは入ってくるんですけど、はあはあ、細かい指示とかはちょっとはあんまり受け入れれないタイプかもしれないですね。あ、ピン芸人さんたちって割と芸人さんたちの中で尖りの結構究極系の人たちみたいな人だらけって感じですか？尖りとまた違うですよね、はあ、なんかこれをしたいっていうのがめちゃくちゃ強いと思う。うん、これ俺はこれなんだっていう、うん、自分の鋭利な部分をこう
知ってるっていうか、うん、なんか鋭利な部分を尖らしていくタイプっていうか、はあはあはい、ピン芸人は本当ピン芸人といるんですよ。へえ。ネタ終わった後とかも名残惜しむ人が多いです。あの結構ライブとか終わってコンビの人ってお疲れしたってこう帰るんですよ、はあはあ、でピン芸人ってやっぱり普段一人だからあの劇場終わった後に劇場で名残る、はあはあ、そっか。じゃあ残ってのピン芸人ばっかじゃみたいな時もあるってことですか。よくあるというか今はもうこんなご時世だから僕らストコーって呼んでるんですけど、はい、ストリートコーヒーをストコーって言ってるんですけどピン芸人はよくストコーしてました、はい、ストコー行こうかって言って、なので外でなんかスタバなのかファミマのマッチコーヒーなのか分かんないけど買って、はい、夜な夜なあのピン芸人同士で集まってコーヒーお話ししながらへストコーする。あ、そうなんだ。こんな質問するのなんかちょっと違うかもしれないですけど、永井さんが一番好きなピン芸人誰ですか。好きっていやもうあの面白いと思うとかだったら語弊あると思うんですよ。単純にあの見てるのが好き、あの仲いいとかじゃなくて、あのネタとか このピンの人のお笑い好きだなみたいなのあるんですか。3パターン開けてもらう。3パターン言っちゃダメですか。全然全然いいですか。全然もう本当の憧れが、はい、こうなりたかった、はい、実は俺がこうなれたら一番良かった、はい、こういうタイプになれたら良かった、はい、劇団ひとりさんです。へえ、ひとりさんなんですか。もうフラの視点っていうネタを見てからもう大ファンになってしまって、僕一回ゴッドタウン出していただいた時に、はいはい、もう好きすぎて、はい、でもなんで声かけていいか分かんないから、終わり間際にひとりさんがお疲れしたって言った時に、すいませんひとりさん大好きですってわけ分かんない告白して変な空気になっちゃってぐらい好きで、あの都会のナポレオンとかも全部見ましたし、うん、いやもうひとりさんのコント、うーん、ああいう風になれたら一番良かった、憧れです。先輩にこんなこと言うの失礼なんですけど、ドサイのを秘めているのが佐久間一行さん。ああ、でも優勝してますもんね。そうそう、もちろん、はい、僕自分で言うのも変ですけど結構作るの好きなんですよ、物を、うんうん、毎日って言っていいほど喫茶店行って作ってるんですけど、はあはあ、もう日じゃないぐらい、うわ、まあ、こんなに努力されちゃうのかって参っちゃうよっていうぐらい、はあはあ、あのお笑いモンスターです。へえ、どんどん「クセスゴ」とかでも活躍してますもんね、はい、佐久間さんも あの佐久間さんじゃない佐久間さんが日本に知れ渡るんじゃないのかなって僕は思ってます。へえ、いいですね、面白い。だからもうピン芸人の師匠って言ったら阿部浩二さん、ライブも阿部浩二さんが作っていただいたのにずっと出してもらってて、で最初に漫談もやってたんですけど、喋り方のテンポとかボケ漫談だとどうしてもその当時僕以外にも、まあ、ババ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 って喋ってその間で笑わしたりとかするのが阿部浩二だよねって言われちゃうんですよ。でも漫談のその形を阿部さん以外がやろうとしても、ああ阿部浩二じゃんってなっちゃうんで、だから結構みんなやんなくなっちゃうのかなっていうぐらい、あ、超えれないってことです。超えれないなって思っちゃいました僕。だから漫談はやんなくなりました。へー、はい、漫談を挫折させて挫折させられた人というか、そうですね。へー、はい、あ、面白い。 R1 を挑戦しなくなるタイミングあるんですか。いや、ないです。じゃあそっか、もうね、出れなくなっちゃったんで。そう、この前の。そうです、10年ぐらいじゃずっと挑戦してたっていう感じですね。10年、そうですね、10年以上ですか。そう、それが急になくなるって言った時のこの気持ちはどうだったんですか。もちろん出たかったんですよ。出たかったんですけど、一時期の R1 の時よりがっかりはしなかったですね、多分。一番 R1 に情熱があった時いつなんですか。いや、もう始まった時から10年目、11年目ぐらいまでです。多分2000年ぐらいですよね、始まった2000ちょいですよね。はあはあ、そこから 10年ぐらいこうすごい感じですね。ずっとその後ももちろん出させてもらってたんですけど、はあはあ、終わってしまったっていうのを聞いてがっつりへこんだか泣いたかって言ったら そこまでにならなかったですね。多分前だったら多分がっつりへこんでなんかもうどうしていいのか分かんなくなって発狂して泣いちゃってたと思うんですけど、はあはあ、泣かなかった理由はあるんですか。だから他にこうもう
何かが見つかってたのか、いや、うすうすなんか情報が入ってきちゃってたんですよね、そういう風になるかもっていう、噂が入ってきちゃってて、来たかっていう感じですかね。なるほど、はいはい。自分を否定する感じなんですけど、はい、アクセルホッパーは僕、はい、今思うと本当にエンタの神様に出してもらえて、はい、ありがとうってちゃんと言えるんですよ、はいはい、いろいろあったんですよ、いろいろあって、まあ、見られ方とかもあって、なんかただのリズムネタ芸人みたいなとか、なんかそういうなんかいろんなジレンマがあって、はい、今思うと日本全国に名前今でも知ってくれてる人がいて、今大きくなった30歳の子とか20代後半の子とかも昔見てましたみたいに言ってくれたりして、めちゃくちゃ嬉しい、本当に出れててよかったと思うんですけど、あの当時は劇場でアクセルホッパーは年に1回やるかやんないか、それはその他全部新ネタ、それぐらいアクセルホッパーというネタを自分の体が拒否しちゃってた時期があるんですよ。今の僕があるのはエンタがなかったら絶対ないっていう気持ちと、今回の R1 出れなかったですけど、出るとしたらアクセルホッパー2020年バージョン、はあ、2021じゃないですか、2021年バージョンって音源を実は作ってたんですよ。へー、ちょっと違う中身で音源もちょっとリズムも変えて、もう今年決勝行けたらこれやろうっていう風にもう決めてたんで、あ、そうなんだ、はい、それはこの動画を例えば配信された時に見たいと思ったらどっかで見れたりするんですか？あ、見れないですね。永井さんのツイッターとか当たってもないってことですもんね。ないですね。へー、それ動画残ってないんですか？あ、永井さん YouTube やってらっしゃるんですか？あ、 YouTube あるんですけど、なんか結構10年前ぐらいからもう置いてあるんですよ。あ、チャンネルがあるんだもん。チャンネルがあって、あの僕ネタだけじゃなくてネタだけというより、あの好きなのがライブを作るのが好きで、うんうん、自分の企画ライブとかを結構立ち上げて、はあはあ、いろいろライブをやらせてもらってたんですよ、はあはあ、そのなんかいつかそれをテレビ持っていきたいなっていう願望があって、あ、その資料として YouTube にこう置いといて、なんか打ち合わせの時にこういうの僕やってますっていう風に見せれるようにしてたんですね。へー。で、今後はどこから披露する予定はあるんですか？2020令和バージョンなのか。ないです、動画ないもん。あ、動画ないんですか？はい、いつか、まあ確かにそうですね、いつか、じゃあそれいつか見たいですね、何かでね。切ない話ですね。ちなみにその今結構活動の主な17ライブではどうやって出会うんですか？スカウトです。へぇ、スカウト、こういう感じで DM いただいてみたいな。まあ、17ライブさんの、その要はいわゆる、そうですね、はい、運営さんというか、そうですね、はい、それいつぐらいなんですか？3年前ぐらいですかね。3年前あ、へぇ、はい、3年前の17ライブって言ったら結構だ早い段階でのスカウトじゃないですか？そうですね、早い段階ですね、多分、はい、ねえ、はい、3年前から始めるんですか？いや、ね、2年半ぐらいです、今やり始めて。やってみてどんどん気持ちは変わってくるんですか？その最初からこう変わるんですよ。変わるんすよこれ。はあ、はあ、これもう、はい、最初どんなテンションで始めたんですか？お金になればいい。あ、はあ、はあ、結婚してて、はあはあ、子供ができる時だったんですよ。あ、はあ、今ちょうど3歳なんですけど、はあ、マッサージとかのバイトもしてたんですよ、はあ、でそんな中こういろいろこう洋服屋さんのバイト始めたりとかしてたんですけど、はあ、その中でそういう声がかかったと、はあ、お金に多少なれば、はあ、はあ、っていう感じで始めたんですよ。最初からうまくいくんですか？それとも、いや、まあね、うまくいかないですね。あ、かかりますか、時間がというか。僕の勝手な考えですけど、なんか YouTube とかもライブ配信とかもなんか芸人ってなんか面白いことやろうとしちゃうじゃないですか。はあ、はあ、なんか僕面白いでしょを見てもらいたいというか、はあはあ、それは失敗するっていうか、なんか YouTube と絶対違うのが生のライブ配信なんで、まあ今本当にこう掛け合いというかコメントで、はいはいはい、それどう素早く返してって、まあ僕がね、そう一覧ライバーで全然トップライバーって言われてる立場のものじゃないですけど、一応今のところ毎月食べさせてもらえてるぐらいの額をもらってるんですけど、最初はそんなことなくて、なんかテレビみたいなことやっちゃってたんですよ。一方的に僕がこう何かを演じたり、はいはい、なんか企画を発信したりして、はい、言ったらテレビに勝てるわけないじゃないですか。で、だんだん考える内容とかも、そのリスナーさんとどうやって一緒に楽しもうかっていう
も考えるようになってきて、なんだったら泣いてる人いるじゃないですか、あのライブ配信とかで、はあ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 、いろいろ投げていただいたりとか、あったかいコメントが来たりして、はあ、でそれこそ24時間配信とかやって、なんかみんなで一緒に成し遂げたみたいなので、うん、何泣いてんだよぐらいしか思ってなかったんですけど、これ泣くんですよそうか、感極まるんですよ。へー、でだんだん好き、あのね、こう見に行くこともリス活って言うんですけど、はあ、リスナー活動リス活って言うんですけど、はあ、最初投げたりも別にしなかったですよ。でも好きになってきちゃって、なんかこう応援したくなって、へー、嫁に怒られるぐらい課金しちゃいましたよあ、そうなんですか、はい、なんかあってツイッターでなんか17で仲良くなったなんとかさんに会いに来てましたみたいな、なんか大阪行ったんですよ。それはガーディアンって言って、はいはい、要はマネージャー的なことをやってくれるんですよ。例えば僕がなんか喋ってるだけど、その僕がコメントを見落とした、ほうほうほう、その時にいらっしゃいませって言ってくれたりとか、退出しますっていうのを気づかなかったら、ありがとうございました、またお待ちしてますっていう一言こう添えてくれたりとか、あとは僕が今日やる内容を定期って言って目次みたいな感じで流してくれたりする人がいて、でその人がね本当にね、ほうほう、今まで出会った中でもナンバー3ぐらいに入るぐらいに不器用でまっすぐな人なんですよ。ほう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 、僕そういう人と出くわす可能性が高いんですよ、不器用でまっすぐな人と。ほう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 、もう恥ずかしいけど超好きなんですよ。うん、いやいいと思いますよ、はい、めちゃくちゃ。で俺もいろいろ助けられて、ほうほう、でいつか大阪会いに行くって言ってて、東京には何度か来てくれてて、ほうほう、でようやく行けたんですよこの間。そうそう、いわゆるそのガーディアンっていう、はい、めちゃくちゃこう応援して運営をサポートしてくれるファンみたいな人ってことですよね。運営とかではいいけど、ファンも域を超えてる。もうファンは超えちゃってますね。そうか、もうもはやなくてはならないスタッフの人みたいな。相方に近いかもしれないですね。じゃあその二十、はいはい、何年目にして相方手に入れたんです ね。しかも17ライブで。そうですね、年上のおっさん。へえー、はい、いやでも素敵な話ですね。はいはい、楽しいです、本当に楽しいです。楽しいです。たまに変なのも来るんですけど、うん、僕はガチでこうたまにやっちゃうんですよ。そういうの無視できなくなっちゃう時があってね、文句とかなんか嵐みたいなのが来て、はいはいはい、マジでこう話してる時もあるんですけど。なるほどなるほど、はい、まあでも僕も YouTube 生配信去年の12月ぐらいやってたんで、なんとなく気持ち分かりますよ、はい、本当にただ文句言いたいだけみたいな。そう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 、とかでもそれさえもできればこう仲間にしたいですよ僕。あ、なるほど、はい、へえ、取り入れたいと思うんですね。取り入れるっていうか、なんかね、その金をよこせとかそういうんじゃなくて、はい、お前寂しいんじゃねえのか本当はみたいな、はあはあはあ、俺のところちゃんと来いよみたいな話をしたりするんですよ。へえ、あ、いいですね、はい、仲間にしようとするって偉いですね、めちゃくちゃ。今、まあ、で吉本興業、まあ、卒業というか辞められて、はい、ここからなんか どうしていきたいとかあるんですか？僕今リズムプランナーっていうのやってるんですよ、うんうん、リズムを提供するっていう、例えばもう満足、一歩満足っていう、このトゥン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 は、はあ、もう16、17年前に僕問題ないから問題ないからっていうのを作ってるんですよ。はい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 、全く一緒なんですよ、リズムで言うとね、はいはい、例えばこうリズムだけじゃなくて、そのこの間鉄道系のアイドルの人と打ち合わせさせてもらって、はいはい、出囃子を作ってほしいみたいなのがあったりして、で、はい、音聞かせてくださいって言ったら、なんか鉄道要素がないっていうか、でなんか方向性が全く見えなかったので、こういう風にやったら多分分かりやすくなるよっていう、くくりパッケージを作るのが人よりは多分、はい、できるんです。50組ぐらいね、若手にネタ作ったことあるんですよ。へー、2年目ぐらいの子たちに。すごい。50組中7組僕のネタでテレビ出たんですよ。へー、確率言ったらまあまあいいじゃないですか。めちゃすごいんじゃないですかそれ。でそのなんかこうリズムプランナーっていうリズムを提供するのと、例えばなんかフリップネタなんかでも文字の大きさとか太さとか、文字の色とかだったり、紙の大きさだったり、譜面台の色、大きい位置とかで、はあはあ、見られ方って一瞬で変わるじゃないですか。例えばネタだったら15秒が僕は15秒 で自分の自己紹介できたらいいなと思ってて、うん、ライブ配信だったら5秒、へーっていうのがあって、なんか その辺のなんかこう
そういうのもやってってます。へー、はい、なんかそういうプロデュースじゃないですか。はあはあはあ、へー、まずそういう活動をもっともっと広げていきたいというか、いろんな人に。そうですね。へー、あ、でも面白いですね。出囃子作りますよとか。せっかく出囃子の話なんであれですけど、はあ、大森さん、はあ、もう僕も大ファンですから。あ、そうですか。大ファンですから。か、何回もたけってますよ。たけってますか。はい。そう。もう大好きです。もうここでじゃないですか、PV ちょうど。あ、そうっす、そうっす、そうっす、はい。たまに脳みそにガーンってくる曲ってないですか、はい、たまに出会えるやつの一曲ですね。はいはいはい、あ、嬉しい。なんか音楽は結構聴いてきたんですよ、今までは。うんうん。人生の中でも。はい。これ大森さんが聴いて不快な気持ちになったら申し訳ないんですけど、はい、もう椎名林檎を聴いた時ぐらいなイメージだと、はいはいはい、衝撃っていうか、それぐらいで衝撃あったんですね。そうです、あの歌詞と音がもうめちゃくちゃロックで、なんかめちゃくちゃ何これ、はい、超かっけえじゃんって思うんですよ。嬉しい。武田さんとのねコラボのやつね。あ、はい、はい、そう、楽しかったです、はい、あれ、はい、撮影してて武田さんの YouTube で永井さんの歌使われてましたね。かっけんすよ、ちょっともう熱くなってきてた。いやいや全然いい、かっけんすよ、はい、かっこよかったですね。何がかっこいいって、いや俺の歌とかじゃないですよ、はいはい、俺報告させてもらったんですよ。あ、佐藤さんに辞めることになりました、はいはいはい、それで長い使っていいかっていう許可を俺にまだ取ってくれて、もう別にお前の選別だとかじゃないんですよ、うん、ありがとう待ちも一個もないんですよ。もう俺からしたらもう感謝しかないんですけど、うん、使っていいかっていうだけ、うん、もう愛しかない、愛しかないです。あの人は 愛しかないって言ってたじゃないですか、うん、まあ、愛の人なんですよ、愛の人、はい、バッドボーイズさん、はい、もう地形だこれ。いや気にしないでください。たけってください。いや思った熱い気持ちを喋ってくれたら面白いから。いや本当にかっこいいんですよ。いやそうですね。パンパンスパパンパンスパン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 スパパンマンチョンポーっていう、マンチョンポーっていう昔からさださんのギャグがあって、それもやってくれて、それは俺が連絡した後に収録したやつなんですよ。ひよとさんともお話しさせてもらった時に、僕ひよとさんにも連絡させてもらって、あのちょっと退所することになりましたって言ったら、ひよとさんの近くの最寄り駅まで呼んでいただいて、でそのお店でお話しさせてもらった時に、うん、今日なーって佐田とルミエ出番だったんだけど、出番前に佐田があの子大丈夫かなってふうふうふうちゃんのこと言ってたで、うん、まあ、あの子いろいろ挑戦してるし、なんかいろいろ頑張ってる子やから大丈夫やろみたいな、もう気にかけてくれてるんですよ、うん、でそれであれですよ、あのず僕の曲を、うん、僕の曲じゃなくたっていいんですよ、あそこ絶対。うーん、はい、なんだったらもっとみんなが知ってる曲の方がまたマッチングしたかもしれないですよ。うん、でもこっからそのなんていうかライブとかもやってくんですか、ご自身の主催。もう単独も決まってます。あ、そうですか。春日部が地元なんで、もう8月に単独ライブをもう決まってて、一部二部でもう一部は完売してて、あと二部はもうちょっとだけある。藤森さんにもなんかツイッターのリツかなんかでなんかこのライブやりましょうみたいな、なんか、ね、なんかやり取りありませんでした。慎吾ちゃんは、はい、なんか僕がその大賞を発表したツイートでコメントくれたんですよね、はい、でそこでなんか本当に昔ルミネで慎吾ちゃんとなんか、はい、まあでもないこうでもない話してるうちに、なんかね2人ともこう言い方が好きなんですよ。なんかね、ペペロンチーノだったかな、確か。おうおう、どっちがペペロンチーノを面白く言えるかっていうのだけを10分15分ずっとやってるんですよ。おうおう、ペペロンチャーとか、おうおう、ペペロンチャーとか、なんかこう、おうおうおう、でその言い方だけのあのライブをやりませんかっていうのをずっと言ってて、それが通らなくて、まさに今お2人ともフリーになったっていうか、こうまあ対処して、別に誰か止められるわけでもない、止められるわけでもないから開催しますかっていうのを送ってくれて、へえ、それもいつか実現するかもしれない。そうですね。へえ、だから逆に他になんか喋っとったこととかあります？劇場を持ちたいです。僕の芸人とはみたいなのが本当に40歳になってから変わって、それまでなんかもう本当自分のためにやってたっていうか、もう本
当もういい人ぶってすみません、人のためにできるようになったんですよ、人のためにやりたくなったんですよ、うん、テレビがなくなって、もう目の前、もう劇場のお客さんを今一番こう笑いしたくて、うん、で僕が好きな芸人さん呼んだりさせてもらって一緒に楽しいライブをやったりとかできたらいいのは、なんかいいのかなっていう、そうですね、その劇場を持つ、あとフリーになっても永井はやってるよっていうのを知っといてもらいたいです、永井はどっかでライブ絶対やってるからっていう、そのリズムネタしか知らないような人も、え、永井どんなネタやってんのみたいな、うん、あのって思ってもらえるぐらい頑張るので、あのネタを見に来てほしいです、そう、もうネタを見てほしい、冬にもう単独やるんで、あ、なるほど、いいじゃないですか、冬は東京でオール新ネタやろうと思ってるんで、へえ、すごい、はい、オール新ネタ、はい、へえ、すごい、8月ははなくていいですよ、あ、違う、もう売れ切れますもんね、確かに、はい、確かにそうっすね、冬にあるみたいな、あ、なるほど、言ってほしいです、あ、わかりました、冬があるよってことです、わかりました、ここまで絶対使います、はい、OK です、 OK です、ありがとうございました、ありがとうございました、一応あの出てくれた人みんなに配ってるんで、あの、まあ、よかったら使ってやったー、あ、嬉しい、やったー、喜んでくれた、嬉しい、あの、そう、これ哲道さんに作ってもらいました、たけりてー、たけりてー、あの、一応現場一緒に見に来ますよ、大森さんが歌ったとこ、あそこですよ、みたいな、うわ、嬉しい、マジで嬉しい、ここで歌ってますね、このここぐらいで、ここ、あ、うん、ここぐらいですね、ここぐらいで歌ってました、このマンホールぐらいで、ここでね、こうたけれやってくれた、であそこで、あそこら辺で東野さんが見てました、あの、あそこら辺でぼーっとこれがね、はあ、よかったな、そう、OK です、永井さん、ここまで連れてくることができました、はい、ありがとうございます、OK です、ありがとうございます